埼玉の森の中にある牧場で開催された馬倉フェスティバルに行ってきました。大人も子供も自然に溶け込み、動物たちと触れ合って笑顔があふれる一日。卵に負けないように大きな木にぶら下がっているロープを使ってターザンチャレンジに挑戦するよ。最後までご視聴ありがとうございました。